はい、こんにちは。今回なんですけども、こちら、ファイナルの ZE-2000 ですね。こちらをですね、ご紹介していきたいと思います。ファイナルはですね、ファイナルブランドで出した完全ワイヤレスイヤホンは、昨年末に発売されたこの ZE-3000 が第1弾で、この ZE-2000 が第2弾のですね、完全ワイヤレスイヤホンとなります。ZE-3000 は私がですね、今年の1月に動画を出しました、普段ですね、使っている完全ワイヤレスイヤホンをまとめた動画があったんですけども、その中で普段使いとしてですね、かなり音質が良くて気に入っているイヤホンということで ZE-3000 をご紹介したんですが、この ZE-2000 はその ZE-3000 の姉妹モデルというものになっております。商品名の番号が3000から2000に低くなっていたりとか、価格もですね、こちらの ZE-2000 のが安いんですけども、買いモデルという位置づけではなくて、あくまでチューニングが少し違う姉妹モデルという位置づけになります。今回の動画では ZE-2000 ですね、一通りレビューしようかなって考えたんですけども、ZE-3000 と被る部分がほとんどで、外観の部分とか、それから音質の部分が若干違うということになりますので、それ以外の部分は ZE-3000 とほぼ同じということになりますので、そちらの動画を見ていただきたいなと思います。ということで今回はですね、スペックや価格をまずご紹介して、それから ZE-3000 と違う部分の外観やデザイン、そして音質部分について比較していこうと思いますので、ぜひですね、最後までご覧ください。このチャンネルでは完全ワイヤレスイヤホンのレビューや比較動画を中心にアップしていますので、ぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。それでは行ってみましょう。はい。ということで、ファイナル ZE-2000 のスペックや価格についてご紹介していきたいと思います。このスペック面も ZE-3000 と基本的には変わらないので、もしご存知の方は飛ばしていただいてもいいかなと思います。ノイキャンや外音取り込み、ワイヤレス充電には未対応のモデルとなっていまして、片耳のイヤホンのみでの使用も可能となっています。片耳で使用した時はモノラル再生になります。ファイナルの公式ウェブサイトを見ると、SBC AAC の時だけモノラル再生になるよということが書かれているんですけども、私のスマホの場合ですと、スマホ上の表示は aptX アダプティブのままですけども、モノラル再生にはなりましたね。内部的にもしかしたら AAC になっちゃってるのかもしれないですけども、私のスマホではそのままですね、何か切り替えるという操作をすることもなく、モノラル再生になりました。でマルチポイント接続は未対応。で、Bluetooth のバージョンは 5.2 ですね。対応コデックは SBC AAC aptX アダプティブにも対応しています。この aptX アダプティブなんですけども、48kHz24 ビットというスペックになっていまして、最近のですね、スナップドラゴンサウンドなんかに対応しているようなモデルですと、96kHz24 ビットの aptX アダプティブに対応しているモデルが出てきているので、それに比べるとスペック面は若干劣るかなと思います。ただ、48kHz と 96kHz で聞き比べたときに、そこまで明確に違いがわかるかって言われると、同じイヤホンで 48kHz と 96kHz の聞き比べをしたことはちょっとないんですけども、体感でですね、音が悪いということはないと思いますので、そこまで気にする必要はないと思うんですけども、ここはですね、ご認識いただければと思います。でドライバーなんですけども、ファイナルのですね、A3000 とか A4000 で使用していた F コアというですね、ドライバーがあるんですけども、それをワイヤレス用に改良したモデルですね、F コア4ワイヤレスというドライバーが使われています。こちらのサイズは 6mm なんですけども、構造をですね、工夫することで、振動板のサイズは 9mm 相当のドライバーと同じぐらいのものが使われているということになります。充電時間はイヤホン本体が約 1.5 時間、イヤホンケースが約2時間となります。バッテリー持続時間はイヤホン本体が最大7時間、イヤホンケース併用で最大35時間となっています。サイズなんですけども、測定したところこのようなサイズになりました。こちらは ZE-3000 とほぼ一緒ですね。でカラーなんですけども、マットブラックと今回ご紹介するアッシュグレーという2色展開になっています。で重量なんですけども、ケースプラスイヤホンで 42.2g、イヤホン両耳で 9.7g ということで、かなりですね、軽いイヤホンになっています。測定してみたんですけども、ZE-3000 よりもコンマ数グラムぐらいですね、重たくなっていましたね。コンマ数グラムなんで、耳につけた時とか持ち運ぶ時に重たいなって思うほど重さを感じるものではないんですけども、これちょっと個体差なのかどうなのかわからないですけども、若干重たくなってましたね。でイヤホンの防水規格は IPX4、充電ポートは USB-C となります。保証期間は12ヶ月となります。価格なんですけども、現在ですね、7月27日現在ですと、まだ Amazon や楽天なんかでは発売されていないようで、ファイナルのですね、公式ウェブサイトから購入すると 14,800 円となります。ZE-3000 は Amazon なんかでも発売されていますけども、ファイナルの公式ストアとですね、同じ値段になっていますので、多分 Amazon なんかで発売されても、このままですね、14,800 円で売られるんじゃないかなと思いますね。こんな感じで ZE-3000 とですね、基本的に変わるところはないというスペックになっています。重量が私がですね、実際に測定すると重くなっていたんですけども、特にですね、影響する部分ではないのかなと思います。あとは価格が ZE-3000 に比べると1000円安いということになりますね。
はい、それではファイナル ZE-2000 の外観やデザインについて見ていくんですけども、外観はですね、こんな感じになっていて、今回ですね、購入したのがアッシュグレーというものなんですけども、こちら ZE-3000 と比べてもですね、形なんかは一緒ですね。サイズなんかも一緒なので、この辺はですね、変わらないようになっています。違いとしましては、こちら表面のですね、材質が違いまして、ZE-2000 はかなりですね、マットな質感になっていて、表面もですね、ザラつきなんかはなくて、ツルツルなんかはしてないんですが、表面もですね、ザラつきがないシンプルな質感になっています。他のイヤホンなんかでありがちな安いプラスチック感っていう感じじゃなくて、結構持った感じも肌触りも良くてかなりいいなと思いますね。結構高級感のある質感になっています。で ZE-3000 の方はこちらですね。脂肪加工というものがついていて、ちょっと見づらいかもしれないんですけども、高級なですね、カメラの表面にあるような脂肪がついているという形になります。表面のデザインとか質感は結構好き好きかなと思います。ZE-2000 の質感なんですが、マット寄りな感じで手からですね、滑り落ちちゃうって感じは私の場合はしないんですけども、冬になってきたりとか、あともともとですね、手が乾燥している方なんかですと、もしかしたらつるっと落ちちゃうかもなって思うぐらいの質感になっています。私はそんなにですね、手が乾燥しているってタイプじゃないので、全然持っていて滑り落ちちゃうって感じじゃないんですけども、乾燥している方はもしかしたら滑っちゃうかもなという感じの質感になっています。イヤホンケースの上にはこんな感じでファイナルのロゴが入っています。ZE-3000 はプロを購入したんで、ファイナルのロゴとかですね、あと裏面のこの辺の記載なんかも結構目立つなと思って、これがあんまり個人的には好きじゃなかったんですけども、今回のアッシュグレーだと、同じように記載はあるんですけども、あんまり目立つ感じじゃないので、これぐらいだったら別にいいのかなという感じがしています。このですね、ヒンジ部分のこちら、シルバーの部品なんかもあんまり目立つ感じじゃなくて、個人的にはこれぐらいだったらいいのかなという感じはしてますね。今回もマットブラックという色があるので、ブラックを買うと、この辺のファイナルのロゴとか、裏面の記載なんかもこんな感じで目立つんじゃないかなとは思うんですけども、こういう記載が目立つのが嫌だって方は、こちらのですね、アッシュグレーを購入していただくことをお勧めします。イヤホンケースを開けてみるとこんな感じですね。こちらも ZE-3000 と同じで全く同じ形になっています。こんな感じですね。見比べてみてもサイズを測定しても同じぐらいになっていて、形もですね、全く一緒ですね。ノズルなんかも同じになっています。裏から見ても同じような形ですね。唯一違うのはこちらですね。ZE-3000 とここに書かれているのと、ZE-2000 はここにですね、ZE-2000 とこのように書かれているということで、この辺が違いますね。ZE-2000 も3000も共通なんですけども、タッチセンサー式になっていて、耳につけた時にこちらが前に来るんですけども、後ろのこの部分がタッチセンサーになっています。こっち部分はタッチしても何も反応しないということで、誤タッチを防止するというような作りになってますね。こんな感じで、スペック面も同じでしたけども、デザインなんかも同じで、表面の質感も ZE-3000 は脂肪加工があるのに対して、ZE-2000 はつるっとしたですね、シンプルな形状になっています。この辺のですね、質感というか、見た目なんかっていうのも結構人によって好き嫌いが分かれると思うんですけど、皆さんいかがでしょうかね。私は結構このシンプルな感じっていうのもかなり好きかなと思いますし、黒よりもこちらのアッシュグレーの方が耳に装着した時に肌の色に近いので目立ちにくいかなとは思いますね。はい、それでは音質についてもですね、ご紹介していくんですけども、ZE-2000 と3000は同じ構造で、機能面も一緒ですし、違うっていうのはですね、少ないんですけども、この音質がですね、少し違うというところが特徴になります。ZE-3000 の時も空間表現がすごくて、音場がかなりですね、広いイヤホンになっていて、めちゃくちゃ気持ちいいっていう話をしていたんですけども、ZE-2000 もやっぱりそこは変わらずですね、空間表現しっかりしていて、気持ちがいい音を聞かせてくれます。で、ZE-2000 と3000をまず初めに聞いた時に違いを感じるのは、高音域のきらびやかさっていうのが ZE-2000 があるなと思っています。イコライザーでですね、少しだけ調整をされているということなんですけども、その ZE-2000 は、例えば、ドラムのですね、シンバルで、チキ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 ですね、音をですね、鳴らしている時ってあると思うんですけども、そういう時の音とかが若干ですね、前に出て聞こえますし、ロックとかですね、シンバルをですね、シャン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 鳴らしているバンドさんとかもいらっしゃると思うんですけども、そういう時の音なんかっていうのはかなりですね、響いてくるという感じがしています。そういうですね、高音域をグッて上げたりすると、耳に刺さるような音になっちゃって、結構ですね、きついなって思う時もあるかなと思うんですけども、この ZE-2000 はそんなこともなくて、
耳に刺さるっていうほどではないんですけども、しっかりとですね、綺麗な音を少しですね、前に出してくれて、気持ちがよくですね、音楽を聴かせてくれます。さらにですね、高音域だけではなくて、低音域というのも若干違いがありまして、低音域も ZE-2000 のが前に出てるというか、音が締まっているように聞こえるという形になっています。音がですね、結構キュッと締まっていて、キレがあるようなサウンドになっていますね。ですので、バストロなんかどんどん鳴ってるんですけども、そのドンっていう音が伸びるような感じじゃなくて、ドンって音を鳴らしてすぐですね、消えるようなイメージですかね。そんな感じで音がですね、パリッとしているというか、キレがあるサウンドになっていて、その辺も ZE-3000 とはちょっと違うなという部分になっています。で、その高音域とか低音域がちょっとですね、前に出たことによって、ボーカルなんかの音が半歩下がったところで歌っているような音という感じになっていて、ライブなんかで行くと、ボーカルの声よりも楽器の音の方がですね、やっぱ大きく聞こえるっていうのはよくあるので、そういうライブなんかで聞いた時の音だと、ZE-2000 のが割と近いのかなっていう感じはしていますね。ただその楽器の音に漏れちゃって、ボーカルの音が全然聞こえないとか、そういう感じではもちろんなくて、その辺をですね、しっかり調整されているんですけども、よりですね、ロックとか激しい曲、テンポの速い曲なんかを聴きたいって方は、ZE-2000 のが合ってるのかなっていう感じがします。ZE-3000 はその分ですね、高音域とか低音域が ZE-2000 に比べると若干ですね、ちょっと下がっていて、その分ボーカルがもう少しですね、前に出ているような感じがするので、どちらかといえば ZE-3000 のが、フラット寄りに聞こえるかなと思います。でもこの違いってかなり少しなので、一聴してですね、2000と3000で全然違うわっていうほどではないかなと思うんですけども、その辺のですね、違いがあります。私の場合ですと結構 ZE-2000 の音のが、キレもあってですね、高音域のきらびやかな感じとかかなり好きだなと思っていて、ZE-2000 が好きだなって方も多いかなと思います。結構これはですね、今喋っただけだとなかなか伝わりにくい部分もあるかなと思うんですけども、ぜひですね、関東の方でしたら、川崎にあるファイナルさんのファイナルストアに行って聴き比べてみるとか、いろんなですね、ショップに行って聴き比べてみるといいんじゃないかなと思います。はい。ということで、今回は ZE-2000 と ZE-3000 のですね、違う部分をご紹介してきました。違う部分は大きく言ってしまうと、外観やデザインの部分と音質という部分になりますけども、どっちもですね、いい部分があって、必ずしもどっちがいいっていうものではないかなと思いますので、質感とか音の違いなんかをチェックしていただいて選んでいただくのがいいかなというモデルになっていて、どちらもやっぱり素晴らしいモデルになってますので、十分ですね、音楽を楽しめるかなとは思います。今回はですね、ZE-2000 の細かいレビューをしたわけではなかったんですけども、装着感の部分だったりとか操作性、それから通話品質、それから気になった部分ですね。その辺っていうのは ZE-2000 も3000も同じということになりますので、もしその辺がですね、気になる方っていうのは ZE-3000 のレビューも私のチャンネルではアップしてますので、そこもですね、ぜひチェックしてみてください。ZE-2000 と3000ですね、どっちを選ぶかっていうのは難しいと思う方もたくさんいらっしゃるかもしれないんですけども、個人的には ZE-2000 のがメリハリがあって、低音域にもですね、違いがあるって言いましたけども、それよりも高音域のきらびやかな感じが私は好きなので ZE-2000 のが好きかなと思うんですけども、必ずしも ZE-2000 のがですね、いいというものではありませんので、もしですね、視聴できる環境がある方はぜひですね、どっちも聞いていただいて、お好きな方を購入していただくといいと思います。ZE-2000、3000はアプリなんかはなくって、自分でイコライザーで調整するってことはできないので、一回買ってしまうとですね、買い替えない限りは音質っていうのは変えられないので、その辺はですね、ぜひしっかりとですね、選んでいただけるといいかなと思います。今回ですね、ZE-2000発売されるってアナウンスがあってから結構待ってですね、ついに発売されたイヤホンだったんですけども、ZE-2000 もですね、やっぱり素晴らしい音質で、今まで ZE-3000、今でもですね、外出する時に結構持ち運んで聞いていたんですけども、ZE-2000 も私が使う完全ワイヤレスイヤホンのレギュラーメンバー入りするようなイヤホンになるかなと思っていますので、音質はですね、やっぱり素晴らしくて、手軽に持ち出したくなるようなイヤホンに仕上がってますので、ぜひですね、チェックしてみてください。はい、ということで今回の動画はここまでとなります。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画が良かったなと思ったら、グッドボタンやチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。このチャンネルでは完全ワイヤレスイヤホンのレビューや比較動画を中心にアップしてますので、これからもぜひチェックをお願いします。それから私はブログもやってまして、ブログでも完全ワイヤレスイヤホンのレビューや比較記事をアップしてますので、時間がある時にチェックしていただけるととても嬉しいです。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。